ズファン・ミ水ヒナげしハイドロークリーズニムフォードバンチェンは、バ花をモダかかに属する植物の一種。外形は土地鏡に似た、不要性の水草で、花が美しいので栽培される。不要性の水草。そこの泥の中に髭根を下ろし、また茎をつる状に伸ばして、水面を這う。茎は円柱状をしており、その径は5ミリメートルほど。水の浅いところでは葉を。 水面から抜き出す、中水性の集団を形成するが、深いところでは水面に葉を浮かせ、水面を覆うようになり、また茎は水底から伸び出して、水中を横に走り、節から根と葉を出して、順次新しい株を作っていく。葉は甲卵系から高大炎上心臓型で、長さ4から8センチメートル、幅3から6センチメートル。表面は緑色で光沢があり、 はっきり見えないが7本の葉脈が走る。葉の裏面は淡い緑色で、葉脈ははっきり見える。また中軸に沿って高さ3ト、mm、ルほどの海面質の膨らんだ部分があり、これは発達した通気組織である。葉弊は円柱状で、太さは2から3ト、mm、ルその長さは、長さは水深によって異なり、また、 水位の増加した場合はそれに応じて短時間で伸びることができ、水面に葉を出す。広がる前の葉は内側に巻き込んで棒状になっており、水面に出ると水平に開く。花は溶液から出る花柄につく。花柄は太さ約3ミリメートル、長さは7から10センチメートルになり、その先端に計4から5センチメートルの花をつける。内科皮片は花弁状で大きく。 鮮やかな黄色をしている。外下皮片は緑色で小さく長田円形。学片は3個あり、長田円形。めしべは5から6個あって、脂肪上位。下記は日本では7の10月で、開花期間は1日であるが、花数が多いために、次から次へと毎日のように開花する。なお、日本では普通は、種子はできない。学名の種商名は、 水連続人符やに似たの意である。英名はウォーターポピーウォーターポピーといい、またウォーターケグの名もある。和名は英名と同様に水中性でひなげしに似た花をつけることによりミキシゲルが名付けた。別名には木花と近神、水内輪などがある。南アメリカのベネズエラからアルゼンチンのブエノスアイレスまで分布する。 花が美しい水草として観賞用に栽培される。体感性は低く、越冬には最低摂取5度を必要とする。1830年頃にイギリスに持ち込まれ、日本に入ったのは明治初年の頃とされる。ただしこの部分、石井、井上編集代表では、イギリス都来は1831年と差がないが、日本へ来たのは昭和初年と記されている。以下、 主として、園芸植物大辞典、P1919 大滝、石戸、P197 大滝、石戸、P197、石井、井上編集代表、P1143、石井、井上編集代表、P1143 園芸植物大辞典、P1919 大滝、石戸、P197 大滝、石戸、P197 園芸植物大辞典、 P1919 大滝、石戸、P197 園芸植物大辞典、P1919 大滝、石戸、P197、石井、井上編集代表、P1143。ありがとうございます。